いますね。Realization, composition, connection.Université imaginée. 今日から番組名が変わりました。題して、イマジネ大学 with ディスカバリーです。やったー、ね、素晴らしい。はい、コンテンツは2つありまして、今まで通りゲストをお招きしてお話を伺うクリエイターとその愉快な仲間たち、そして新たに加わるのがイマジネ大学講座です。ついにね、リニューアルして1時間番組ですよ。ねイマジネ大学 with ディスカバリー、うん、これからね日本そして世界に発信していくんですよね。そうですね、はい、でイマジネというのがフランス語で想像してごらんという意味なんですよね。そうです、アインシュタインはね、想像力は知識よりも大事だと、イマジネーション is more important than knowledge と言ったんですけど、まさにそのクリエイティブのために必要な想像力をね育む、そういう素晴らしい大学そして番組です。全ての人がクリエイターなんですね。そうです、その精神は今までのクリエイターとその愉快な仲間たちから引き継ぎつつ、さらにボリュームアップして、はい、なぜか MC も引き継いで、なぜか、なぜか絶賛 MC も引き継いでおります、はい、そうですね、私たちも引き続き、はい、引き継がせていただいております、はいはい、まずは建築家の隈研吾さん、そしてディスカバリーのデイビッド社長、そして我らが茂木先生の3人でのビッグトークをお送りいたします。ご覧ください。この番組はエイブル、人の時を思う JT の提供でお送りします。さあ、この3人の紳士がこの都会の秘密の場所で一体何の話をしているのかと、実はイマジネ大学 with ディスカバリーということで、はい、イマジンは最後に Z がついていまして、うん、これはデイビッドさんどういうことでしたか。確かイマジンズ with Z ははい、フランス語、イマジネってそう想像するとしろ、うん、だから想像しろって言われてるような気がしますねこれ実はですね、このイマジネ大学 with ディスカバリーの基本的なまあコンセプトが、人間はみんなクリエイター創造者であると、うん、それね僕全く同意、そう思ってない人間もあんたクリエイターなんだよ実はって言ってやりたい、うん、でそういうつもりで生きてほしい、これからの人間は、はいはい、みんな。これ大学が知識とかスキルをね伝えるだけじゃなくて、そのクリエイターとしてのいろんな、まあ、心構えとか態度、うんうん、生き方を伝える場だということについてはどうでしょうか。それはね、今までの大学が全くできなかったことがまさにそれで、今までの大学っていうのはもうフレームの中で競争させてるだけなんだけど、フレームの中にいちゃダメなんだよ、うん、クリエイターってやっぱフレームから自分ではみ出していける人間だから、それはどうやったらはみ出せるかってことをね大学で教えないと、これからの大学は存在意義ないと思いますね。デビッドいかがですか、大学とクリエイターという。そうですね、まあ、大学の、まあ、存在はすごい大切だと思うんですけれども、今の時代は本当に同じことで、やっぱり誰でも、まあ、カメラさえあれば自分の番組を作ったり、うん、まあ、ネットで、まあ、配信できるので、だからこそ大学から出て、まあ、いろんなことを体験して自分を発見すること、うん、まあ、いろんな新しいところからいろんな新しい情報を集めたりして勉強した方がいいかなと思いますね。デイビッドは国立競技場行かれましたか、新しい。まだですね、実はまだ行ってないんですよ僕実は取材で何回か行く機会がありまして、うん、外から見てももちろん今隈さんの仕込んだ木がね、うん、生えてきてるんですけど、僕一番びっくりして感動したのが、まあ、この状況だったじゃないですか、うん、客席の色を
変えてらっしゃるんですけど、あれがものすごく温かい効果で本当に人がいるように見えるんですよね、あれ偶然とはいえちょっと神がかってませんか？いや、もうあれもちろん設計したの6年前からだからですよね。コロナのこの字もなくて全く予想してなかったんだけど、僕らが考えたのは世界のいろんなスタジアムを大オリンピックの後見に行くわけですよ。ロンドン見に行ったりとね、で大体オリンピックの後ってやってるイベントって空席だらけでえらく寂しいイベントなんですよ、どこも。でこういうのにしたくないなと思って、それでこれから少子高齢化の時代だからもっともっと人間少なくなっちゃうから、しょぼいイベントでも楽しもうぜみたいな感じにするには、人が入ってない時に人がの気配がするような椅子の色にしようぜって思って選んだのがあの色なんですよね。あ、デイビッドさんぜひ行かれたら。行ってみたいです。はい、もう行くべきですね。あの熊さんは実は大学を終えた後に、まあ、当時流行りのその、まあ、衣装建築衣装を扱う事務所じゃなくて大手の設計事務所にあえて入られたという。まずね、社会を勉強したかったわけ。なるほど。でそれは建築界っていうのが、こう二分されてるような感じがしてね、で いわゆるそのアトリエ派っていうのは、そのもう小さい住宅で特別な格好したなんか変な格好した小さい住宅やってればそれでこう俺は社会を変えたぞみたいな感じでみんなアトリエ派ってのを持ってて、それで大きい今度は組織、まあ、それはゼネコンも大きな設計事務所もそれはまた全然違うやり方で社会のニーズを組み上げてるんだけど、その二分された構造自身が一番非生産的でつまんないなと思ったから、ちょっと違う世界を除いて社会っていうのはどういうのかを知って、どうやったらそういう大人たちを説得できるかっていうのをね、そのアトリエ派は大人たちは敵だと思ってるから、その敵である大人たちに自分たちは反抗してるってだけで満足しちゃってるから、説得しようっていう意識がないわけ。なるほど。で僕はね、そのやっぱ説得しないと世の中動かないと思ったから、その説得するにはどう喋ればいいかとか、説得するにはどういうロジックでいけば説得できるかとか、そういうのを一番若い時に勉強して、それが生きたからあれで大人たちと喋れたなって気がしますね。今お話を伺っているだけでもまさにそういう知識経験をこのイマジネ大学ウィズディスカバリーで伝えていただけたらね、会社で働いてる方も助かると思うんですけど。そうそう、今のようなお話ってのは東大の授業なんかでもされてたんですか？時々つぶやいてた時々つぶやいてた。でね、それはね、基本的にそういう話を教えてくれる先生はいないわけですよ。ですよね。大人と子供、まあ子供の世界というかね、大人とアトリエの世界の関係とか、それをどういうふうに乗り越えていくかっていうのはね、誰も教えてくれないんだよね、大学で。今まさにイマジネ大学ウィズディスカバリーのメインコンテンツの一つが立ち上がったと思うんですけど、講義を通して学生たちいろんな気づきがあればいいなと思うんですけれども、熊教授はもし講義するとしたらどういうことを伝えたいですか？やっぱり結構普通だと言わないような、普通だとかっこつけて言うわけですよ、はいはいはい、でもね、若い人にはやっぱりかっこつけて言うメッセージは伝わらないような気がして、恥ずかしい話含めてここでもうぶっちゃけ話すから、そこの中から若い人はで、ね、いろんなものをね多分気づくと思うな。なるほど、うん、ここからねやっぱりいろんな才能が育つような場所になりたいなと思ってね、これだけ200人のクリエイターの恥ずかしい話も含めて聞けるっていうのは特別な機会だから、しかもいろんな境界を超えたクリエイターの知識をこう手に入れるなんてすごい場所だから、そこからなんかものすごい面白い才能が絶対出てくると思いますね。ついに乱反射、小島さん来たおかげでスタジオがなんか NHK 短歌みたいになってますよね今月のマンスリーゲストは歌人の小島奈緒さんです。よろしくお願いいたします。お願いします。すごい方がいらっしゃいましたね。最年少で18歳で門川短歌賞ですね。門川短歌賞、もうこれもうこの世界のもう芥川賞と言われている。お、藤井聡太かよみたいなね、最年少ですねそんな持ち上げないでください小島奈緒さんは歌人であるお母様の小島ゆかりさんの影響を受け、
高校生の時から短歌を読み始めます。史上最年少の18歳で角川短歌賞を受賞。2007年刊行の歌集乱反射で第8回現代短歌新人賞、第10回駿河梅花文学賞を受賞。歌集が映画化もされました。2011年第2歌集サリンジャーは死んでしまった。2020年第3歌集展開図を刊行されています。歌会や短歌講座のほか、大学の講師、テレビ出演や雑誌への連載など幅広く活動されています。このお母様もね、すごい方なんですよね、小島ゆかりさん。あの長空賞っていう短歌界の最高の賞も受賞されていて、これはですね、なんとですね、はい、あの田原町さんも去年初めてとか捉えたぐらい、だからもうなんかコーナーに名付けた方が一丁上がりの賞ですよね。毎日長空賞、ね、自分の母のことなので言いにくいですけど、ありがとうございます。わかりやすく言うと、小島奈緒さんのお母様は短歌界の最高の賞を受けてる方ってことなんですよ。あれはなんかお祝いとかされたんですか、その時は。賞金がもらえたんだと。でもね、お母様がすごい方なだけにちょっとプレッシャーもあったよね。でもそれ聞きたい ね。2代目のプレッシャーっていうのは助かるなっていう面、刺激になる面と苦しい面、両方もちろんあって、で助かるなっていう面は、自分が短歌を始める頃、環境として歌集っていう短歌を収めた本がたくさんあったので、読むものが際限なくあるっていう。そうかそうか。でも短歌を好きになればなるほど、ちょうど母と30年年齢が開いてるんですけど、もちろんキャリアもその分30年先を行っているっていうことになるので、30年後の自分をそこに重ねてもいいのか、あるいはそれが叶わないのか、その姿だけが目の前にあると、自分のこの先の時間を思うとちょっと苦しいことはあります。確かに目の前に、はい、ってか短いいるんだもんね。はい。作品だった、こちらですかね。これも18歳の頃に書かれたんですか、ね。はい、高校生の3年生の時に作った歌で、ご評いただけますか。はい、噴水に乱反射する光あり、性愛をまだ知らない私。噴水に乱反射する光あり、性愛をまだ知らない私。高校生くらいになると、どうしてもその男女の恋愛、その先にある性愛っていうものにどうしようもなく興味が湧く。だけれども、もう一歩自分がその肉体の愛みたいなものに踏み込む勇気っていうのがなくって、でも強烈に憧れていたし、周りの友達でもう踏み込んでいる子たちもいたし、ぼんやりと自分がいつかもうすぐ性愛を知るのかもしれないなっていう予感が自分の体の中に満ちていて、その時にぼんやり噴水を見上げるというか、見ていると水自体は縦方向に吹き上げてるんですけれども、光は噴水の水に当たって乱れるようにいろいろな方向に屈折しながら光を散らしていくんですね。そうすると眩しいんだけれども苦しいし、苦しいんだけれども美しくって、そういう性愛の予感に満ちた自分自身の心の中みたいだなと思って作った歌です。へ、僕はあのこの作品でその性愛という、まあ、ちょっと固い語感の言葉をここにあえて持ってくるところがすごいなと、はい、なんか、ね、カタカナで言うとちょっと生々しいかなって思いますし、うんうん、なんか自分の中ではまだ足を踏み入れてないっていうことは崇高なものでもあったんですよね、うんうん、生々しいんだけれども神聖なものでもあって、それがやっぱり性愛っていう漢字表記なのかなと思いました。うん、高校生でないと書けないですよね、こういうあたりは。その経験の差だったりもするから、知らないからこそですよね、うん、こう知ってると逆にまた踏み込むことで、その言葉がから発生するイメージとか五感みたいなものに自分がどうしても侵されちゃうというのがあるので。今日なんかね、あの小島さん来たおかげでスタジオがなんか NHK 短歌みたいになってますよね。ちょっと文系の神聖文系の香りがなんか広がってます本当に、ね。小島さんがこう短歌を読むきっかけになったキーワードっていうのがキリンっていうふうに伺ってるんですけれども、それはどういったまあことなんでしょうか。短
始めた頃、初めて出会った短歌の中にキリンがいるっていうことなんですけど、秋風の中のキリンを見で立てば、ああ我という暗き塊、秋風の中のキリンを見で立てば、ああ我という暗き塊。これ高野公彦さんっていう歌人の方が作った歌なんですけど、高校生ぐらいの時ってすごく自分の中の暗さとか歪みとか屈折したものにまみれていて、そういう自分をどういうふうに表現したらいいかっていうか、折り合いをつけたらいいかわからないでいた時にこの歌を見て、この歌は秋風の大きい空間の中にキリンが立っていて、そのキリンを見て自分がそこに対峙する時に、ああ自分というのはすごく暗い塊なんだなっていうのを発見する歌なんですね。キリンって人間からするとこう異形のシルエットというか、首が長くて背が高くて、それでキリンの頭部っていうのはずっと高い空中にありますよね。そうすると私の顔に受けてる秋風とキリンの顔が受けている秋風っていうものは絶対に質感の違うもの でそうした時に、あ自分は美しいものとか遥かなものに憧れてそうなれない自分に苦しんでいるけれども、自分は暗い塊でいいんだ、でその暗い塊を五七五七七の短歌にすると違う美しさが生まれるものなんだっていうことに救われて、今でもずっと大切にしているキリンの歌です。どうトラちゃんね、なんか短歌にこう作るにあたって自分の中でのそういう渦というかぐるぐるっとしたものってエネルギーになったりするものなんですかね。エネルギーにもなりますし、はけ口っていうか、その自分を救ってくれるっていうか、自分を収めてくれる、心を鎮めてくれるものでもあります。僕暗き塊あるのかもしれないんだけど、小島奈緒さんの中にも僕作品すごいなと思うのは、全部なんかね爽やかなんですよ。ちょっとパステル調っていうわけじゃないけど、あまりドロドロしてないんですよね。それがお人柄っていうか作品の素晴らしさっていうか、なんか消化されてるっていうか、それはなんかもっとドロドロした作品も作れると思うんですよ。実際ドロドロしてるのかもしれないですご本人は。してます。なんだけどしてるんですよね。でも作品はそうじゃないんだよね。ドロドロしてないんだよね。だから先ほどおっしゃってた短歌にすると違った美しさが、っていうことなんですね。それがやっぱりすごいなと僕は思いますけどね。読んだ人がなんか救われるんですよ、むしろね。嬉しい言葉です。それは何なんですかね、いきなりそんなこと聞かれてもって感じでしょうけど、もしかしたらその短歌っていう詩形が自分の心をもしかろ過してくれてるのかもしれないなとは思います。ろ過してる、いい言葉だね。素敵。なかなかこう普通に生きてると短歌に触れ合う機会って国語の授業とかでやるぐらいで、そこまでこう踏み込んで触れ合うことってなかったんですけど、若い頃にこうその世界に入れるって すごく羨ましいなって思っちゃいましたね、今すごく本当にそれはラッキーだったなって自分でも思います。なんか自分が短歌の中に身を置いてみて悔しいなって思うのは、学生時代の時に教科書でしか短歌と出会えないのと、教科書に書いてある短歌は割と少し時代が今とは違ったり、まあもうこれは絶対いいよって読み方も先生がテンプレートになっているっていうか、こう自由に読める余地っていうものがない作品ばっかりをお勉強として教わるっていうのは詩の本質とは違うと思うので、どう読んだっていいし、壊れてても破れてても本当はいいはずなのに、そういうものに触れる機会が学生の時にないっていうのは惜しいことだなっていつも思ってます。確かに心の中でもっといい短歌私は知ってるよって思ってました。いやでもこれもさ、なんかちょっとあえて短歌、現代短歌ね、僕も何回か仕事したことある穂村弘さんとかさ、増野浩一さんとかさいるんだけど、なんか彼らの短歌って意外とポップなのよ。なんかそのなんていうのかな、いかにもポップ現代っぽいのよ。小島さんってなんかすごく本格なんだよね。別にだから穂村弘が悪いって言ってんじゃないんだよ、こういうこと言うと怒られちゃうから。穂村さんいいですよ、穂村さんの短歌だからなんかね、すごくなんかね、成長だよね、成長ですよね。嬉しい。ポップなとこ、現代のいかにも現代で受けるようなポップな方向というのとは違うじゃないですか。その短歌にもいろいろなこう時代の波があって、穂村さんがデビューされた時は、むしろそれがとても新しい精神なもので、短歌のシーンをがらりと変えたものだったんですけど、私の世代は穂村さんたちが作ってきたものを当たり前として享受してきた時代なので、また新しい表現を時代に合って目指していくっていう感じ。だからさ、そういう
五七五七七なのに短歌ってすごく奥深いってことを授業でもっと やればいいと、うん、だから俺ね正岡子規のヤバさったらもうちょっと授業で正岡子規っていうあの漱石の友達いるじゃん、あいつ俳句も作るんだけど短歌も作ってて、うん、あいつ本当ヤバくて、いやあいつヤバいヤバいっすよ、だって古今集とかくだらねえよねとか言ってんのよあれひどくないね、くだらぬっていう風にくだらねえとか言って、古今集くだらねえっすよねって言ってでも万葉集は読もうって言ってんだよね。そうなんですよね。でも正岡子規さんが3呼びしていいのか分かりませんけど、うん、まあ、いいんじゃない、同業者じゃない、同業者ねいてくれたおかげで現代和歌っていうものが現代短歌に生まれ変わったんですよね、うん、少しやばい彼がいたことによって、うん、そのみんなが当たり前、それまで和歌の当たり前だったことが当たり前じゃないのかもしれないっていうことを気づかせてくれた人であって、うんうん、そこから一気に今になっていくんですね短歌が。そう、イノベーションが起こってくる。だからそういう話を高校の国語とかでやれば、 うわ正岡子規やべえとか、うん、なんかね、そうそう、かっこいいんですよ、パイオニアなんですよね。なんかちょっと今で言うとなんかラッパーみたいな感じ、うん、分かりやすく、なるほど、こう価値観を壊していくっていう。だってさ、紀貫之くだらねえよねとかって普通言えないっしょでもそういう人がいたから小島さんもいるし、でも小島さんもまたそういう風にして作っていってるわけだから、ね、でもさすがに下手な歌読みに出そうろうとまでは古典を批判することは勇気は出ないですとトラウデンさんも五七五七の型に当てはめた途端収めておけない短歌ってそういうことなんですか。うん、あえて僕ほらみんなが思ってる疑問を代表して言うと、俳句は季語あるけど短歌って季語ないんだなとか、それ根本からみんな意外と知らなかったりするんですけど、うん、全くないですね。全くない、はい、短歌の場合は伝統としては俳句よりもずっと長いにもかかわらず、うん、型五七五七七っていうその型一つを守ればあとは何でもいいんですね。歌って麻薬みたいな中毒性があって、それはもしかしたらその五七五七七っていう型の力なのかもしれないんですけど、はたから見れば別に大したことを言ってなかったにしても、自分の中でその五七五七七をこねくり回して心みたいなものをそこに入れる、その入れた瞬間すっごい気持ちいいんですよ。なんかその韻律に乗せたっていうだけでも不思議なアドレナリンが出て、うわ、それがやっぱりその歴史が背負ってきた五音と七音のなんか呪いみたいなものなのかなって思います。すごい話だ ね。でこうやってこうやっぱり小島さんとお話ししてると普通に話してるはずの会話がすごく短歌っぽいというか、なんて言うんですか、昔から言うとあのだから万葉の頃ってもう言霊信仰とかあったからさ、やっぱ言葉って人間を超えたなんかある種の存在、うん、だからなんか今の話聞いてると言霊ってあるんだなとか思っちゃうよね。うん、もう浮遊していくんで、型に入れると自分から離れて浮遊して一人で旅路に出ちゃうんです。小島奈央という肉体を使って、うん、なんかもう言霊たちが遊んでるというか、うん、もう本当私自身はよりしろのような感じ。よりしろですね、今のすごい素敵な会話。今のよりしろか、よりしろってこれあの古い木とかにこうやってあるじゃん、ピラピラって、はい、あそこは神様がいるっていうね、うん、よりしろってあのよりあここにあなんか見えてきました、なんかピラピラが揺れてますかそうですね、昔時代が違ってたら小島奈央さんはなんかもうそういう人になってるんですよ、なんか巫女さんっていうか、なんかその言葉でもう世の中を動かすというか、それぐらいのなんか力が言葉には本当あるんだね、うん、そう、もっとね言葉を大切にしていきたいなって今すごい感じちゃいましたね。なんかもう恥ずかしいから凡人みたい、私みたいな凡人は誰にも見せなくていいけど言葉としてこうつけたら少しこうふっと軽くなったりもしそうだなと思って。でもきっとトラウデンさんも五七五七の型に当てはめた途端もう自分の中だけは収めておけない、誰かに見てほしいって思うと思いますそう、短歌ってそういうことなんですか。うん、へ、読んでほしいんですよね、見てほしい。でもみんなに大々的にっていうのはやっぱりちょっと恥ずかしいんだけれども、大事な人とか隣の人とかにちらっと見て感想が欲しいんですよね、どうかなって。そうそう、それあのそれこそ現地物語とかだと歌を送るじゃないですか、はい、ああいう風習どうですか。だから今誰かに思いを誰かに伝えるっていう
でもそれが本来の形だし、今現代短歌はあまりそういう手紙文化みたいのはなくなってしまってますけど、うんうん、でも短歌っていう詩形とずっと付き合っていくと、うん、本当はたった一人に届けるものなんだなっていうふうに思います。わわどうしよう、わすごいそうなんだ。確かに。でもこういった短歌の世界とかめちゃくちゃ美しいなって思うんですけど、素人が手を出すとポエマーって言われちゃったり、言われちゃうような空気感ってあるじゃないですか。でも結構そこが誤解されがちで、短歌だけじゃなくて俳句とか詩全般そうなんですけど、多くの人が詩っていう時に思い浮かべる美的な感覚っていうのはもうそれは詩じゃないんですよね、うん、その短歌とか俳句とか詩はまだ誰も見つけてない言葉の面白さとか謎とか美しさを見つけに行くものなので、うん、みんながちょっとエモいよねとか、うん、ポエティックだよねっていうものはすでにもうみんなに浸透しているものだから、それはもう詩じゃないんです。なるほど、はい、だからそうじゃないところを見つけるのが本当にこう詩の目的だから、それは恥ずかしいことじゃなくって、みんなをおって思わせたりとか、なんかよくわかんないけどすごい惹かれるとか、そういうのが本質的には詩、みんなが分かってしまうものは詩ではないので。かっこいい、みんなが分かってしまうものは詩じゃない。面白いな。いただきましたいただかれました。いやすごいな、いいなと思うんですけど、なんか変なカンペ出てるわよ、ね、どうします。今回ね、あの宿題として私と、うん、そして茂木先生にも短歌を書いたんです。嬉しい。それを小島先生にチェックしていただきたいと思います。これはプレバトですから、突然、はい、お願いします。ただいま、ボスンとソファに沈み込む白い天井は私のキャンバス。素晴らしい、はい、でもね、もうこれ前置きがさっき小島先生のお話伺っちゃったが、こんな分かりやすすぎてダメですねこれはポエムっていうか、その分かっちゃう、恥ずかしい先生いかがでしょうか。いや私に怯えないでくださいいや初めてこれ拝見した時に、あ、いい歌だなって思いました。嬉しい。あの短歌を初めて作られる方がどうしてもつまずくところっていうのは、ちゃんと作んなきゃとか型にはめなきゃっていう風に言葉が肩肘張って緊張の言葉になっちゃうんですよね、うん、でもトラウデンさんの食、特に入りがすごくよくって、ただいまって伸ばすんですよねここになんかとても自在な心持ちを持ってらっしゃるんだなと思って、短歌だからこういう言葉遣いにしなきゃっていうの全然なくって、自分のちゃんと言葉で思いを表現しようっていう心弾みがこのただいまの特に伸ばし棒ですよねそう、こういう風に入れる人ってなかなかいないんですよ。この最初、食が私のお気に入りです。あ、嬉しい、やった。で、ボスンとソファーに沈み込むっていうところもグッとくるポイントで、公の場の自分っていうのはソファーがあってもボスンとは沈み込まないじゃないですか。やっぱり自分一人だけの空間で自分一人だけの心の時間だから、ボスンと沈み込むことができるっていう、頭の中だけで作ったんじゃなくてちゃんとこう肉体が伴っているから実感があるんですよね、うん、歌に。ここもとてもいいと思います。で、最後のところ、白い天井は私のキャンバスっていうところが個性が出ているところで、ちょっとここがあれかなと、なんか普通すぎるなって思ってたんですけど。そうなんですね、はい、うん、多分真っ白だからそこに何を書いてもいい、何を想像してもいいっていう心持ちを表現されたところだと思うんですけど、うん、なんかご自身でズバリおっしゃってて発想はとてもいいんですよ。ただ私のキャンバスっていう、これ比喩表現ですよね。心の中に画用紙というかキャンバスがあるっていう、うん、でこの比喩表現ってみんなが好んでたくさん使われる表現なんですよね、うんうん、珍しい比喩じゃなくなってしまってるっていうところが、ここまでの流れがとてもいいので惜しい。ここはなんかこうキャンバスって守りに入る比喩じゃなくって、これは添削っていうより私の一つの案として聞いてください、うんうん、私のキャンバスっていうところを例えば広場っていう言葉にしてみる。あ、白い天井は私の広場っていう風にすると、心をそこに自由に歩かせたりとか、うん、座らせたりとかできる空間、自由な空間。そうですね、キャンバスよりも広場の方がこう 3D っていうか奥行きがあるので、うんうんうん、歌が広がるかなと思います。確かに 3D
いやいいご解説ございました、ね、嬉しい、すごく嬉しいですね。さあ茂木先生の続いてまいりましょうか。あ、放送時間がちょっと足りないようですね。では茂木先生お願いいたします。はい、では私目の、はい、短歌をですね読ませていただきます、今が去り未来が過去になる不思議、アインシュタインの式は届かず、とこういう作品になっておりございます。はい、失礼いたしました。すごいな。なんかいかにも茂木さんっていう茂木さんイズムがいっぱいにじみ出てる歌ですよね。ここ解説に入りたいところなんですが、ちょっとアインシュタインの式が届かずのあたりに込めたお気持ちを先に伺っておきたいなと思います。はい、この歌はですね、あの小島奈央さんの作品を新幹線の中でずっと読んでまして、読み終わった後に書いた。なので小島奈央インスパイア、どこがインスパイアなのか全然インスパイアされてないんじゃないかっていうふうに思われるかもしれませんが、ただあの作品拝見してアインシュタインとか入れていいんだなっていうのはなんとなく思ったんですよ。でこれはあの時間の流れがだから不思議じゃないですか。あの例えば今はあっという間に過去になっちゃうし、1時間後と思ってたのがあっという間に今になっちゃうんですけど、それがそのアインシュタインの相対性理論の式でも説明できないと。だから今の物理学でもそういう時間の式は説明できないよねっていうことを書かせていただきました。失礼いたしました。いや素晴らしいなと思います。その新幹線の中っていうエピソードを聞くと余計にそのさっきのトラウダイさんの歌でもそうですけど、体肉体性が歌の中に宿りますよね。今が去り未来が過去になる不思議、新幹線の速度の中にいるわけですよね。余計にその時間の一方向じゃない流れっていうものを感じておられるんだなっていうのがよく分かりました。心をつかまれたのは今のご説明で、アインシュタインの式では説明できないものがあるんだ。茂木さんは脳科学者であられますから、普段は多分科学的な観点で人の心を分析したり学ばれたりされてると思うんですけれども、科学と文学の詩っていうものが交わる時と交わらない時っていうのがあって、でそのでもどちらも私たちは信ずるべきものですよね、うん、でその両方が自分の真実として自然な形として自分の中に成立しているんだっていうのがこの歌ではとてもしみじみと感じられる、うん、あ、そうか、そんなこと考えたこともなかったです、うん、先生ありがとうございます。でなるほどね。 あと1点だけなんですけど、うんうんうん、最後のところ、アインシュタインの式は届かず、うんうん、おっしゃられてた通りだと思うんですけれども、さら届かずっていうと言葉としては否定形になってしまうので、もう少しアインシュタインの絵の思いを少し込めてみると、はい、アインシュタインの式の向こうに、おー、相対性理論っていう、なんかスタジオから拍手よかった、こうめっちゃいい短歌になりましたね。よかった。その理論っていうものじゃ到底証明できない、届かない、その向こうにこそ科学と詩の両立する真実があるんじゃないのかなと思って、はー、恐れ入りました。さすが、ありがとうございます。よかった。いやでも元の歌がいいから、うん、なんかでもこの元の歌が科学のど真ん中にいる茂木先生だからこそなんか重みが違う感じもしますよね。の向こうにね、でもこのでも届かずっていうかの向こうにって書くかっていうことで一気に歌の印象が変わるっていう、うんうん、すごいすごいね、うん、なんていうんですか、紫色だったのが黄色になった気がしました、うん、マジックだな。嬉しい。さすがですね。ありがとうございます。もう、うん、でも二人の短歌すごく胸にグッときて、初めてとは思えないぐらいこなれてました。韻律と自分の言葉が。小島先生はよくこういうのご指導されると思うんですけど、うん、やっぱりこういう感じで優しくご指導くださるんですか？あの私自身が褒められたいタイプなんですね、はい、で褒められることによってもっと深いところに行きたいって思うタイプなので、うん、必ずその歌のいいところをたくさん見つけるようにしてます。いい先生だね。確かにさっきおっしゃってたように見てもらって言ってもらうことが喜びにつながるというか、うん、そうなんですよね。その自分の心の中から生まれた短歌なんですけど、うん、人に読んでもらうことによってその人の方が私が気づかなかった心の中を見てくれてるような感じもあって、うん、そうですね、それが快感なんですよね、うん、
言葉っていいな、うん、僕も言霊になんかとらわれたいなと思いました。確かに。そしてとっても光栄なことに、はい、番組に短歌を書いてきてくださったんです。これは嬉しいね、はい、かなり嬉しいのでこちらお願いいたします。はい、イマジネと声の花びら降りかかる命令系に春は来るから。うわーすごい、ね、これ嬉しいの。イマジネってね、はい、あフランス語だとね命令系ですもんね。あの想像せよっていう命令系の言葉なんだっていうのを教えて、ね、今回教えていただいて、想像っていうよりも想像せよっていう、うん、その形の小白星っていうかが、うん、すごくこの番組のカラーに合ってるのかなって思って、なんか春になると自然に空が広くなったり芽吹いたり私たちの心が明るくなったりするような、おのずとそのような感じがしてしまうけれども、うん、本当は見えざるものの命令形によって春っていう季節が動き出してるんじゃないの。でもその命令形の力があるからこそ私たちが生きることにもなってるんだろうし、でその命令形の声が一番よく聞こえるのは春っていう季節なのかなって思いました。すごい、この命令形に春は来るからっていう文字列は人類史上初だと思いますよこれ。あ、嬉しい。命令形ってすごい重い感じがするけれども、うん、春は来るからって言われると明るいってなる。すごい素敵です、ね、ありがとうございます。この瞬間に詩が生まれるんだよね、新しいね。すごく楽しかったです、うん、嬉しいということで講師ありがとうございました。ありがとうございました。続いては新コーナーイマジネ大学講座です。建築家になりたいんですけどどうしたらいいでしょうかってよく聞かれるんですよね。はい、建築家の隈研吾です。今日は、まず、建築家になりたい、君にアドバイスをしたいと思います。で建築家になりたいんですけどどうしたらいいでしょうかってよく聞かれるんですよね。まあ、僕はそういう時正解ありませんから、もう好きに生きておくのがいいと思いますっていうふうに大体答えるんで、本当に正解はない。で正解がないっていうのが実はその建築家の特徴だと思うんですよね。その建築学科のこう設計の授業っていうのはね、正解が全くない。正解のある世界でいい点取って生きてた人間が、その設計で例えばこの土地にこう住宅を設計しなさい、それはね全く正解がない世界で、逆に他の人と同じようなことを考えてたらばバカって言われる世界、そこにね優等生はこう面食らっちゃうわけですよ。あ正解ないじゃん。で実際にそういうその設計の課題で提出したものに対していろんな先生が寄ってたかってボロクソに言われるっていう体験もこうしてないわけですね。まあ、僕なんかもその何度もボロクソに言われていますから、それに対して耐える能力っていうのもまあ確かに必要だけど、しかもそれぞれの先生が違うことを言うから、で時々ね先生 A と先生 B の方が喧嘩始めて、そもそもお前の建築はダメだとかお前の考えはダメだっていう先生同士が喧嘩するぐらいに建築の世界っていうのは正解がないので、正解がないってことになれるっていうのが僕の第一のアドバイスなんだけど、もう一つのねアドバイスがあるとすると、長距離走者になれってことなんですね。これもまあ優等生っていうのはね、目の前にある試験でいい成績を取ればいいっていうんで割と短距離走者なんだけど、建築の世界はねすごい長距離走、1個の建築作る自身で僕の事務所なんか平均5年ぐらいかかってるわけだから、5年間こう忍耐強く走り続けなきゃいけないわけだけど、その5年間こういろんなボロクソに言われたり、そのクライアントと喧嘩したり、近隣住民からやっぱしいろんな悪口を言われたりとか、そういうようなことに何しろ耐えて耐えて5年間で雑誌に発表しても、また雑誌に発表してすぐ評価されるわけでもなくて、僕は大体名建築なんてものは雑誌に発表してすぐはボロクソ言われるもんじゃないかと思ってる。見たことない
建築作ったからみんな見たことないものに対しては大体こういろいろ悪口言いたくなるわけだから、5年間っていうの自身も長距離だけど、さらにその建築がやっぱり50年後100年後に評価されるぞとこれはみたいな確信を持って、そういうその時間にこう耐えられる精神力を持った人間じゃないと僕は建築家にはなれないと思ってるから、そういう意味で建築家というのはもう徹底した長距離走で、長距離走に関して言うとね、僕自身がそのすぐ回答が見つかったわけじゃないんだよね。ただその時代の流行ってる建築みたいなものは嫌だな、やりたくないなと思っていて、その当時僕が大学に入った1980年代入った頃っていうのはね、コンクリート打ちっぱなしっていうのがすごく流行ってたんですね。僕ら学生はみんなコンクリート打ちっぱなしがやっぱかっこいいよなみたいな感じでみんな話してたんだけど、僕はそのコンクリート打ちっぱなしってものがなんとなくね違うんじゃないかと思って、あれのどこがいいんだって一人でこう冷めてたわけです。じゃあお前どういうもの作るんだって言って、それはまだ言えないけどよみたいな、コンクリート打ちっぱなしは絶対やんない、 でも自分が何をできるか分かんない、それでいいんですよ、それは長距離走だからね、うーんと先の見えないゴールに向かって走っていくのが長距離走だから、自分が何がやりたいか分かってきたのなんてうんと後なんだよね実は。まあ今は僕の建築っていうのは例えば木みたいな自然素材、そういうものの中に未来があると思ってるけど、そういうふうに思えてきたのは2000年ぐらいかな。だから2000年ぐらいというともう50歳ぐらいになって初めて、あこれは木なのかもしれないなみたいな、俺は自然素材かもしれないなみたいな、50歳ぐらいで見えてきたわけだから、普通から言うとね すごいこうスロースターターっていうかね遅いと思いますね。でもそれはやっぱしね、すぐに答えが見つかるわけない、ですぐに見つかるような答えはろくでもない、こう信念だけはあったんですよね。コルビジェって建築家コンクリートを、まあ、主な取材に使ってたから、まあ、昔はコルビジェのこと大嫌いだったのねだけどコルビジェはねいいこと言っててね、自分にはあと100年分ぐらいのアイデアがあるっていうね強がりを言ってる、まあ、僕もそういう強がりってまだまだ長距離走の答えは見えないぞっていう感じで言いたいですね。JT の提供でお送りしました。